秋田ビジョンネクス。土木系女子、通称土ボ女、主に建設工事など土木関係の仕事に携わる女性を表す言葉です。人材不足に悩む建設業界では担い手の確保、育成が喫緊の課題となっていて、女性の進出が期待されています。今日は女性が輝く建設業を目指す取り組みを紹介します。ヘルメットに作業服、男社会のイメージが強い建設業界。道路や橋など社会インフラの維持管理や災害復旧の担い手として重要な役割を果たしているこの業界で、今新しい風が吹き始めています。先月2日、女性の業界進出を促進するため、横手市にある日高建設業協会が横手建設女子会を開催しました。今建設業界の経営の課題は人材の確保でございます。その確保するためには女性の活躍が大事と思っております。新たに女性の皆様方に参加していただいて、広く建設業を知ってもらう機会にしたいと思い開催いたしました。イベントでは土木・建築の専門家による講演会や工事現場の見学会、さらに横手駅西口遊休地の再開発をテーマとしたワークショップも開かれ、建設業界をリアルに感じられる内容となりました。設計のお仕事をしてみたいと思っています。西村さんから普段なかなか聞けないお話を聞いて、設計するときに大切なことを学ぶことができたので、とてもいい機会になったと思います。女性専用の仮設トイレだったり、そういう面でも配慮されていていいなと思いました。建築と土木の方で分かれてるんですけど、どっちも経験してみたいというか、いろんな現場についていろんなことを学びたいと思ってます。参加者は全て女性というこのイベント、会場では普段なかなか聞けない女子高生や若手女性社員の建設業にまつわる本音トークが繰り広げられました。昨年開催しまして、経営者の意識が改革しております。女性の働きやすい職場はイコール男性の働きやすい職場になると思います。全県でも日高地域が女性の入職率が一番向上している地域となりました。給与のアップはもちろんですけれども、女性の職場ということで環境を改善しております。トイレを設けたり、個室を設けたり進めているところであります。また10月には女性部の立ち上げを計画しております。それによって女性の意見を経営に役立てていきたいと思っております。ああいう大型の重機を男性顔負けの腕前で動かせたらかっこいいですよね。土木女の活躍期待しています。次回は秋田で働く、秋田で生きる農業編を紹介します。お楽しみに。